マイナス10キロ綺麗に痩せる佐藤澄香です。今回のテーマはこちらです。今すぐできる食べても太らない簡単ダイエット法についてお伝えしていきます。あなたは本音では痩せたいけど食べたいってね思って、まあ結局食べてしまってなかなかダイエットがね続かないなってことありませんか？私はねありました。もうねその時だけなんですよね、続かないっていうことがねあったんですよね。またクライアントの方もですね、先生って痩せたいけど食べたいっていう方はね多いです。そこで今回はダイエットを成功させる食べ方を知って痩せることができるお話、もしあなたが食べないダイエットなんて無理っていうことであればぜひ最後までご覧くださいね。では今回の動画の内容です。2つに分けて進めていきます。1つ目、そもそもなぜ太るのか、その原因を知りましょう。そして2つ目、痩せたいけど食べたいっていうね、そのお悩み解決をするダイエット法についてお伝えしていきます。ではここからなぜ太ってしまうのかっていうその原因についてお伝えしていきます。3つあります。1つ目、それはそもそもあなたの腸内環境が整っていないからなんですね。そういった方っていうのは太るんです。なぜかというと痩せ菌と呼ばれる善玉菌たちの割合が、まあ、良くない、逆にデブ菌と呼ばれる悪玉菌が増えてしまって、結果太るものを食べたくなる、やめられない、止まらないっていうそのね悪いスパイラルに入ってしまっているからなんですよね。そこを改善する必要があります。2つ目です。糖質がオーバーしているからですね。まあ、太るもと、まあ、一番は糖質ですよね。主食のお米であったりパンとかパスタ、そういった麺類ですね、そういったものを摂りすぎてしまいますとやはり太りやすくなってしまうんですよね。そして3つ目、カロリーオーバーです。やはり食べた量のそのカロリー以上に使わないと太るわけですよね。これとってもシンプルです。ですからいかに摂取カロリーを抑えてその消費カロリーを増やすかっていう、そこがポイントになってきます。ではここから食べても太らないダイエット法3つについてお伝えしていきます。1つ目です。主食を主菜や副菜に置き換えて食べるになります。まあ、簡単に言いますと、例えば定食ありますよね。お味噌汁があってご飯があってお野菜があって、まあ、肉魚などのタンパク質があって、まあ、ちょっとお漬物とかね、そういったまあ定食をイメージしてください。その時に食べてもいいんですが、お米、まあ、もしくはパンとか麺とかそういったものをもう一品何かお野菜主菜や副菜に置き換えて食べましょう。そうすることで先ほどお伝えしましたその腸内環境がさらに整って食物繊維も取れますし、糖質をカットすることができますからグッとカロリーダウンができるんですよね。で結局その糖質を取ることで結果血糖値が上がって、その間脂肪をため込むんですよっていうそのサイクルを断つということですよね。もちろんお野菜などにも糖質多少入ってますけれども、その糖質の割合が高いお米とかパンをお休みする代わりにプラスもう一品入れましょうということになります。ポイント2つ目です。タンパク質量を増やしましょうです。例えばですね、タンパク質が足りてない方っていうのは食べても食べてもね満足できないんですよ。食欲が収まらないんですよね。なのでよくダイエット中にお野菜ばっかり食べてらっしゃるっていう方はタンパク質が取れてないのでもう止まらないんですよ。で結局野菜食べた後にちょっと経って、あやっぱりなんか物足りないって言って結局食べるっていう、そのねダイエットのまあ失敗例なんですけども、いかがですか？まあ、過去の私もそうですけれども、やっぱりそういった方法はダイエットの結果はね出ないんですよね。じゃあどうすればよいかというと、しっかりとタンパク質を摂りましょうということです。まあ、例えば代表的なのはお肉であったりお魚、卵、そして乳製品とかですね、大豆製品なんかも一番ベストですよね。こういったものをしっかりとですね食べる、そのことでしっかりとですね内臓の材料にもなりますし、体を作るねすごく大事、プラス食欲も抑えることができる、この一石二鳥の方法を手に入れていきましょう。でここでワンポイントアドバイスなんですけども、じゃあね先生、お肉ってどういったのをどれぐらい食べたらいいんですかとかね、いろいろ悩まれると思うんですが、やはりダイエットということを目的とされるようであれば、1番は鶏肉ですよね。そして2番目が豚肉で、最後に牛肉、まあ、この順番で取る
ると、まあ、痩せる効果がアップしますから、やはり牛肉よりも豚よりもチキン、まあ、鶏肉ということをね、その割合をバランスよく作っていただければと思います。そしてもう一つお肉で注意なんですけども、加工されたお肉、加工の食品はやめましょうね。例えばハムとかソーセージとかベーコンとか、まあ、魚介で言えば練り物系とか、なぜかというとですね、食品添加物がめちゃくちゃ入ってます。こういったのを食べてしまいますと逆に太ってしまいますし、そもそも健康を損なってしまいますから、そういった加工されたお肉製品、お魚製品というのはやめましょう。そして最後3つ目のポイントはこちら、食物繊維とタンパク質は同量で摂るです。この食べ方は糖質のもと炭水化物をお休みする代わりにしっかり食べましょうという方法です。ですからその時何を食べればよいのかというと、食物繊維がたっぷりなお野菜系とお肉やお魚、卵、大豆製品などそういったタンパク質を半々 50-50 をしっかりと摂るということがとっても大事なんですよね。そうすることで痩せ菌が増える、食物繊維をいっぱい食べて痩せ体質にもなれますし、食欲をコントロール、満足感を得るタンパク質とプラスお体のもと、作るもとも摂れますから、もう一石二鳥の食べ方ということになります。さあいかがでしたか。先生これなら私にもできそうというのがね、一つでもありましたら今すぐ取り組んでみてくださいね。私とご一緒に腸活ダイエット取り組んでいきましょう。そしてまとめです。今回食べても痩せる食べ方というのはこちら、一つ目、主食を主菜や副菜に置き換えて食べましょう。二つ目、タンパク質の量を増やして食べましょう。三つ目、割合は食物繊維とタンパク質を半分半分 50-50 で摂りましょうということでした。今回の内容は以上になります。もしこのお話役に立ったなと思っていただけましたら、いいねボタンやチャンネル登録していただきますととても励みになります。それでは次回の動画でお会いいたしましょう。さようなら。